ステンドグラスパネルを作るためのパターン、型紙を作っていきたいと思います。さて、1回目のトレースが終わりました。原画をただ表面に置いた方眼紙に書き写しただけです。当然これですとガラスが切れませんので、これからどんどん修正をしていかなければいけません。まずガラスが切れるか切れないかっていうのはどういうことを意味するかというと、例えばこの葉っぱに注目してください。この葉の形にガラスを切ることは、できると思います。ちょっとここにヘコのカーブがありますけども、ただ切るのはできますね。ただ問題はですね、この周りのこのガラスです。ここは空気ではなくてガラスが存在するので、このとんがった部分があるとこのようにガラス切れませんよね。切ろうとするとここでパキンと割れちゃう。そういう時にこの周囲のガラス、これは透明の背景ガラスにするんですが、ここに横の線をぶつけてやります。この横の水平線を、私は風と呼んでるんですけども、風を横に吹かせることによってこの周囲のガラスを A、B、C の3枚に分割することができるわけです。この3枚に分割することによって A、B、C ですね、ガラスが切れるようになるわけです。でこういうのはどういう時に生じるかというと、こういうとんがった意匠、とんがったデザインがあるところには全て存在します。例えばこの花の部分ですけど、これ下とんがってますね。この周囲のガラスをどう切るんだという時に、やはりここに風を吹かせてこのようにして A、B、C のガラスに分けることによって切ることができるわけです。この上にも同じような部分がありますね。上とんがってます。この周囲のガラスは切ることができませんので、風を吹かせて A、B、C の3つのガラスに分けることによってそれぞれが切れます。ただこの部分は切れますが、じゃあこっちの部分はどうなっているのかというと、ここに何か突起がありますね。これは実は花なんですけども、花の突起があってこの周囲が切れません。その時には、花を少し足してやって、こういう形の周囲のガラスにしてやって、これを風でつないでやると。そうするとこのガラスは頑張れば切れますね。このガラスは頑張れば切れる。そして上のガラスはここまで風を吹かしてやると、このガラスは切れるようになる。問題はこの C のガラスです。 C のガラスはこうつながってこう来てここに細いところがあって、ここでポキンと折れちゃいそうですね。こういう時どうするかというと、植物の場合ですね、葉っぱを付け足すことによってこれを2つに分割してやるという方法もあります。例えば、ここからこのように葉っぱを足してやって、このように小さな葉があることによって背景が C と D に分かれる。 C と D に分かれれば切ることができますね。あと C はですね、この入り江のように深く切れ込んだ中につながってます。これ当然切れませんね。ということは C とこの部分は分割する必要があります。でこれは小さな葉なんですけども、この小さな葉をこの花弁にぶつけることによって C、D、E というガラスに分割することができます。これによって C のガラスも D も E も切ることができます。出っ張っているところはここにもありますね。ここも風を吹かせることによって切ることができます。まず先ほどあった風をここまで伸ばし、ここから風を出してやる。そうすると、これが大きな C、 こちらが C' として2つに分割することによって切ることができます。このようにとんがった意匠、葉っぱや花のとんがったもの、尖ったものがあったら、そこに水平線をぶつける、風をぶつけることによって、こうやって風をぶつけることによって切ることができます。
で風はどういう効果があるかというと、例えばこれがステンドグラスの、顔面だと思ってください。風というのは水平線なんですけども、なだらかにこう波を打つ、こういう線です。これを画面の中にたくさん入れることによって、これ風ですね。風をたくさん入れることによって画面全体が安定感を増すわけです。そして同時に葉っぱがあったらそこをぶつけてやる、風にぶつけてやる、とんがったところをぶつけてやることによって、その周囲のガラス、この A と B に分割して周囲のガラスが切れるようになるというメリットがあります。ですからこの風をですね、上手に吹かしてください。このようなデザインでは尖ったところがたくさんありますね。例えば鳥のくちばし、葉の先、こういうところ、これはなんとか始末をしなければいけないわけですね。周辺のガラスを切れるように。そのために、あるものは風を吹かせてぶつけてやり、あるものは葉を移動することによって隣のピースの腹にぶつけることによって、切れるようにできます。これはこういうふうにガラスは切れません。その時にはこの先端を伸ばしてやって隣の葉にぶつけることによって A と B とこういう2つのガラスに分けることによってここが切れるようになるわけですね。あとここに杭の頂上が出てますけども、この杭の頂上も杭そのものは切れますけども、この周りのガラスこれ切れませんね。その時にはやはりここに風を吹かしてやる。風を吹かすことによって、これが B だとすると C、D、 こうやって3つのガラスに分けて BC、D が切れるようになるわけです。こういう作業を全てのこういう尖ったところでやっていき、また風はですね、なるべく全体的に見て一直線な風になる。直線じゃない、カーブか。一続きのカーブになるように引いていくのが、美しい引き方ですね。こうやって引く。そして縦線はなるべく入れないでください。縦線入れると画面がですね、なんとなく不安定になる。一番いけないのは斜めの線。斜めの線で何かを入れて、例えばこの葉っぱがうまく切れないから斜めの線を入れてこれとつないじゃおうっていうようなことはこれしないでください。これかなり大きいガラスで、ちょっと1枚で作るのは難しいかもしれません。それですので、左と右に分割したい。そういう時にここに刃がありますね。これを下まで延長するという方法を一つ取って書き直してみたいと思います。例えばですね、これをこういうふうに持ってきて、これによって、このガラスが A と B に2つに分かれるわけですね。それで、切りやすくなる。また枝の太さですけれども、ここに細い枝があります。この枝の太さはどれぐらいまでガラスで切ることができるのだろうかという点がありますけれども、この作品は完成しますと横が約80センチになります。ですがこの方眼紙は横が40センチです。ということはこれ2倍に拡大するんですね。で、おのおののガラスを切る技能によるんですけれども、私は細い棒は幅5ミリまで切ることができます。ということはこの図面上ではその半分 2.5 ミリの枝は切ることができるということで、例えばこの枝ですね、これはだいたい太さが幅が 2.5 ミリですので、これは切ることができます。ですけどもこれより細い枝になりましたら、もうこれはただのハンダ線で表現するしかないですね。このようにこの縮小された図面上でどこまで小さくピースが作れるかというのは、これを拡大した時の大きさを想像しながら決めてください。
この図面上で米粒大でもですね、実際は2倍になって大きくて切れるということがよくあります。例えばこのスズメの目もですね、これ見ると米粒ぐらいしかありませんけども、拡大すると大豆ぐらいの大きさになりますんでね、これは切ることができますので、ちゃんと丸く表現してます。